業務スーパーか。業務スーパーありだな。行ってきます。
これでよいしょ。
塩麹を塗ると肉が柔らかくなるという話を聞いたので、ちょっと試しましょう。柔らかっ。うわ、なんでなんでなんで
明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いいたします。よいしょ。こんな感じで、おやすみなさい。厳しいかも。さっき山登りの人が一人来たみたいですね。相変わらずこんなところでこんな時期にキャンプをしようという人は一人もいません。さあ、とりあえず朝ごはんを食べて、どうしましょう。ちょっと考えます。日が出てきました。
うん。